この問題は今年3月、泉南市の中学1年生が自殺し、その後の市教育委員会による調査がおよそ4ヶ月にわたり事実上ストップしていたものです。また市の第三者機関である子どもの権利条例委員会もこの自殺について報告書をまとめていましたが、市側は報告書に守秘義務違反があったとして受け取りを拒否していました。この問題をめぐり泉南市では今日、市議会の全員協議会が開かれました。出席した議員からは市の対応への批判が相次ぎ、山本市長は一転、これまで拒否していた報告書を受け取る考えを示しました。市長が報告を受けたときに自動的に公表する責務が生じると考えられると教育委員会から私は報告を受け、その報告書を受け取ることができませんでした。子どもの権利条例委員会の皆様とお会いしてお詫びをした上でですね、報告書を受け取っていく